はい、我が国民謡ファンの皆様おはようございます。今朝はですね、こちら隣私たちが宿泊した、ね、羽衣荘ですね、朝の散歩をしております。いやー、昨日はね夕方に着いてもう暗くなって着きましたのでね、あんまり沖ノ島が見れなかったんですね。おはようございます。沖にお世話になってます。沖ノ島最高です。この波の音がいいよね、ジャッパーンって。こちらですね、沖ノ島のね、羽衣荘の宿なんですけど、私たちがね今そこカーテンが開いてる1階の渦というお部屋に、宿泊させていただいたんですけども、4、5年前にですね羽生善治先生がこちらで、対局をねされた渦という部屋でございますよ。さあ川口さんはね、忍笛を持って散歩されてます。私もね一応尺八を持参しました。あ、川口さんここから上がれますよ、階段がね。あ、開いてますか。あ、本当や。あ、見える高梨さん。あ、えらいでも広い部屋ですねあれ。これがね、沖ノ島の景色でございます。今日はね、4月の23日、土曜日、今日はね沖ノ島を、ドライブレンタカーでステップワゴン借りてますから、みんなでね沖ノ島1日観光ということで、お三味線とか尺八とか太鼓とかね、ステップワゴンに積み込んで自然の中で演奏をして撮影して帰ろうという今日は計画でございます。本当にね、羽衣荘のねお食事ね美味しくてね本当に満足しました。最高でした。こちらのね羽衣荘のね隣にねそびえてるこの松がね素晴らしいんですよね。立派な松がねもう宿の屋根を覆うかのように、生えております。沖の松ですねこれ。はい、朝の散歩の様子でした。本当沖はね絵になる美しい島だと思います。羽衣荘のお食事も最高だし、人々もね人情があって沖ノ島の方々優しくて最高ですよ。ぜひ沖ノ島の方々も私のふるさと江田島市にいつか遊びにおいでください。沖のね朝焼けの様子を今日は散歩がてら撮影させていただきました。ありがとうございました。もしよろしかったら高評価、チャンネル登録されてない方は登録してくださると励みになります。これからも我が国の海民謡ゆうさんよろしくお願いします。高梨先生のお部屋、あそこのカーテンが開いたところじゃないですかって、お仲間さんが言ってました。ビールの缶が一つあります言ってね。はい、ありがとうございました。これから帰ったらね羽衣荘の朝風呂へ入りに行きたいと思ってます。それでは失礼いたします。
ありがとうございました。高梨さん、朝風呂一緒に行きましょうね。よろしくお願いします。